私の名はモムロ福蔵、人呼んで笑うセールスマン、ただのセールスマンじゃございません。私の取り扱う品物は心、人間の心でございます。この世は老いも若きも男も女も心の寂しい人ばかり。そんな皆さんの心の隙間をお埋めいたします。いえ、お金は一銭もいただきません。お客様が満足されたらそれが何よりの報酬でございます。さて、今日のお客様は、おお、違うだって警察に突き出しちゃえば。僕役目だ。もしもし、あなた、次の駅で降りていただきましょう。抵抗しても無駄ですよ。おおびっくりしたでしょ。しっけしっけ、ああいう場合ああでもしないと収まりがつきませんからね。鉄道関係の方じゃないんですか。あなたを助けるために芝居を打ったのです。そうですか、すいません。痴漢などしていないのならどうしてはっきりそう言わなかったのですか。僕人前に出ると上がっちゃってきちんと喋れないんです。失礼ですが、そのボソボソした喋り方からして友達や恋人もいないのでは。その通りです。では私があなたの悩みを解決してあげましょうか。あなたは一体。申し遅れましたが、私こういうものです。何ですか。なんかいかがわしい商売じゃ。お金は一切いただきません。そんなうまい話、なんかの宗教だったら結構です。ああ、育児くん、今何時だと思っとるのかね。10時20分。もういい。例の伝票急いどるんだ。早く頼め。はい。新しい伝言からお聞きください。9シャープで次の伝言へ、8シャープで同じ伝言を繰り返します。俺、横浜の田原俊彦。俺のシルビアでドライブしてくれる女の子いません？9090のトリプルに実電番号入れときますんで電話ください。次の伝言をお聞きください。もしもし、あたしさ、なんか寂しくって。2948のトリプルに伝言と実電番号入れといてくれる？あとで必ず電話します。ないや、あんた社会人になって少しは自覚を持つと思っていたのに何ですか。え、何が。いつもいつも伝言なんとかって電話ばかりかけて、いくらなんでも使いすぎよ。いい加減にしてよね。ごめん、ほんとに。もう、Pという発信音に続いて伝言を入れてください。時間は30秒です。僕毎日うちも会社も面白くなくって、同じような境遇の人なんか意見をください。5151のトリプルに伝言お願いします。なんや、男は余計なことは喋らんでもいい。だが言うべきことはしっかり主張するんだぞ。いいな。はい。暗証番号を押してください。新しい伝言からお聞きください。ダイヤさん、こんな伝言をじっと聞いてるだけであなたは本当に満足するんですか。私があなたを幸せにして差し上げますよ。どうしたの。ないよ。なんでもないよ。育児君、この前の接待は何だ。ずっとうつむいたまんまでお見合いじゃないんだよ。君営業には向いてないんじゃないの。あ、育児さん。はい。お客様がお待ちですよ。ああ、どうも育児さん。
あなた。これをどうぞ。え？あなたのために特別に用意した伝言ダイヤルの番号ですよ。僕のために？そうです。あなた好みの女性を見つけ出して、その電話番号にメッセージを入れてもらったのです。僕好みの女性？もちろんあなたからもメッセージを録音してください。要するに電話で交換日記をしていただくわけです。でもその電話番号はフリーダイヤルですから、当然タダですよ。ただ？その上、話し下手のあなたのために、相手のメッセージもあなたのメッセージも無限に録音できるのです。無限に？そんなうまい話。とにかく一度お試しください。モグロさんに紹介してもらったあかりです。ナイヤさんのことをいろいろ聞きました。私の好みにぴったりの男性みたい。私も一人ぽっちで寂しいの。もっとナイヤさんのことを知りたいんです。伝言お願いします。僕ナイヤです。僕も寂しがり屋です。ゆうべは徹夜で交換伝言しちゃいました。普通の電話だったら緊張して何も話せないけど、僕の伝言を彼女が聞いて、彼女の伝言を僕が聞く、この繰り返しならちっとも恥ずかしくありませんよ。気に入っていただけたようですな。でも一つだけ忠告しておきますが、相手の女性とは交換伝言だけにとどめておいてくださいよ。くれぐれも本人に会おうなんて気を起こさないように。もちろんですよ。本人に会うなんて、そんな恥ずかしいこと。そうですか。私の年？いやね、女性に年を聞くなんて失礼でしょ。それよりあなたのお勤め先のことだけど、そんな会社辞めちゃえばいいじゃないね。え、そうかな。育児くん。あかりさん、クビだな。僕もうあかりさんさえいてくれたら何も欲しくない。じゃあ伝言お願いします。私も頼れる人はナイヤさんだけなの。寝ても覚めてもあなたのことだけ。もうあなたなしでは生きていけないわ。ナイヤさんお願い、何もかも捨てて遠いところへ私を連れてって。あかりさん、メッセージ待ってるわ。交換伝言だけにとどめておいてください。くれぐれも本人に会おうなんて。僕もあかりさんに会いたい。あかりさん、僕会社も辞めます。うちも出ます。あかりさん、あなたと二人っきりで。ありがとうナイヤさん。渋谷のハチ公の前でお待ちしています。目印に胸に白いバラをつけていきます。大好きな大好きなナイヤさん、赤いバラを持って待っていてください。あかりより。あかりさん、いやごめんごめん。もうずいぶん待ったわよ。まさか。あかりさん。ナイヤさんですね。あかりさん、どこです？ここよ、ここ。あかりさん。会いたかったわ、ナイヤさん。ナイヤさんって思ってた通りの人。二人っきりで誰にも邪魔されない遠いところで暮らしましょう。さあ。だから私はあれほど忠告したのです。百聞は一見にしかずとはまさにこのこと。声だけで満足してれば幸せだったのに。おー
Thank you.